エブリデイまゆチャンネル。皆さんこんにちは、日々まゆのです。今日はヘアケアどうやってやってるんですかっていう、質問を、いただいたので、そちらをめちゃめちゃ簡単に紹介したいと思います。ヘアケアなんですけれども、髪の毛は私確かに褒められます。美容室さんにも褒められます。美容師さんが本当髪の毛綺麗ですよね、毎月染めてるのに何してるんですか、どこの使ってるんですかって言われるんですけど、あのね、ヘアケアだけはなんか中学生の時から私はなんか力を入れていたなので、ね、なんか結構自信があるんです。なんで、まあ、めちゃめちゃ簡単なんですけど紹介したいと思います。はい、今使ってるのはこの子たちなんですが、めっちゃコロコロ変えるんで、私なんで、もうこれも、もうこれは多分また買うと思うけど、このあたりはどんどん変えるかなっていうところです。でも全然いい、すごく良いですよ、これも。ということで、めっちゃ簡単なんですけど、まずこの子たちはお風呂上がりに塗るんですね。お風呂上がりにベタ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 塗るんですけど、それの前も大事で、まずお風呂に入るところからがヘアケアは大切です。お風呂に入って動画を撮るわけにもいかないので、まあもうここで喋ります。まずお風呂に入って髪の毛を洗うとき、まずはシャンプーしますね。まあ、そこまで OK。 シャンプーして、その次に私はヘアパックをします。ヘアパック、ヘアパックは今は私はこれを使ってます。じゃん、これ薬局とかで買えるやつ、めっちゃ安い、多分900円くらいのやつかな。浸透美容液ヘアマスクです。私これはめちゃめちゃいいなと思って、そんなに買えない。これは根元から毛先まで同じ滑らかさに仕上げる6種の美容液成分配合です。良きところとしても6個くらいあります。浸透保湿効果、水分コントロール効果、髪の毛引き締め効果、毛髪補修効果、グロス効果、カラーリング持続効果、などなどめちゃめちゃあるんですけれども、シャンプーが終わったら次は私はこれをやります。これを濡れてる髪に全体にこうして、で特に毛先は傷んでるので、こうやってギュッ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 とします。そしたらすぐ流します。で流したら次はリンス、まあシャンプーリンスは本当に私はすごいよく変えるので、なんかこれといって絶対これがいいみたいなのが別に今のところないので、まあちょっと紹介は置いといて、次はリンスをワンプッシュしたら、それをこうしてこうして、ここがすごいたくさんやる、もう本当にこんな感じでやる。はい、そしたらすぐ流さずこのまま体洗ったりとか、あとはここから私顔のマスクみたいなのをするので流さないです。ほいで、まあ、この辺全部終わったら次リンスを流します。たら、まあお風呂の中でやるヘアケアっていうのはもうこれで終わり。ほいでポンポンってタオルで、まあこの辺とかキュッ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 ってして、なんかこのガーってする時の摩擦で髪の毛が痛むっていう風に、なんかもうえらい昔に聞いたことがあるので、ずっとこれはやってないんですけど、ポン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 キュッキュッキュッって感じでします。そしたら、まあ、髪の毛を全部こうタオルで巻いて、なんかターバンみたいな感じで、部屋に戻ってきます。ただまだ全然髪の毛が乾く前にターバンを外して、一番に最初にこれ、今私が使ってるのは、でこれは何の効果がありますかというと、これはオイルトリートメントなんですけど、でもなんかそんなにオイルっていう感じがしないんです。ジェルって感じ、こっちとこっちは完全オイルなんですけど、なんかこれはあんまりねオイルっぽくないの、なんかジェルっぽくって、これを使います。これを2プッシュくらいして、もうこう濡れてる髪にこんな風にします。はい、そしたら次こちら、これ洗い流さないトリートメントです。でその次がこいつを使います。これは韓国の
やつなんですけれども、アーガンヘアオイルラブリーを使ってます。うん、ラブリー使ってます。ラブリーの他にもうね5種類くらいあるやつ、これとにかくこれを今使ってます。後ろの説明文は全部韓国語です。アニョハセヨ。これをまあワンプッシュ、そんなにつけすぎるともうここで2プッシュいってるので、そんなにつけすぎちゃうとなんか次の日すっごいオイルになるので、なんかこれの分量具合が結構最初の頃だいぶオイリーだったんですけど、私最近ちょうどいいんだわ。うん、でまあこれをワンプッシュしてまたこうしてサラーサラーとします。でもうこれも髪の毛びちょびちょです、全然濡れてます。でやっぱりこの辺ちょっと多めにやるんですね。はい、そうしたら最後これだいぶなくなっちゃって、もうほんとそこが見えてきてるんでまた新しく買い足すんですけど、これはドンキとかに売ってるあのなんかやつです。あのやつです。これいろんな色がねなんかばらけてるんですけど、これ色ごとになんかあの使われとるもんが違うっていう、なんかまあそういうやつです。で使ってみて私が一番好きだったのは黒と白とオレンジだなが好きなので、もう次からは多分その3色くらいしか私は使わないと思います。めっちゃいい匂いだよ。はい、でこれを今ちょうど使っとる最中のがあるんですけど、これは丸々1個使わないです。私はいつももうこれとこれで結構たっぷりと潤わせてるので、これ全部いっちゃうとめっちゃオイリーになっちゃうんです。なんでどれくらいかな、まあその日ごとなんですけど、これが新品の丸だとしたら、まあここから開けるんですね。ここからピローってキュッとやったらこうプチュッと出てくるんですけど、これをそうだな2日で使い切るか、まあ多くて3日で使い切るみたいな、それくらいです。うん、多分これが何にもなかったら1個全然使い切っちゃうし、なんなら1個半とかいっちゃうと思うんですけど、まあとりあえずこれとこれとあの一緒に使ってると、うん、3日で1個くらい、それが2日で1個みたいな感じ。まあそこどうでもいいよね。ということでこれをこうやってここに出ると思う。はい、出ました、出た。はい、こうやって出ます。めちゃめちゃいい匂い、超いい匂いなんですけど、でこれをまあこうやってね、こうして最後はもうこの辺だけにします。うん、はい、もう前半戦でこいつとこいつでこの辺もたっぷりしてるので、まあここにも塗ってるんですけど、やっぱりこの辺がね傷んでるので、なんですが私のこのヘアケアを始めたら、もともとは最初の段階はほとんど変わらないんですけど、でもこのねオイルをしっかりとするっていうのはなんかここ最近始まってて、私の中でそうしたらマジで髪質が変わりました。本当に変わりました。前だったここすごいあの止まってた、あの止まるうーってなるとか、なんかザラザラしたのが当たるとか、そういうのあったんですけど、今全くないです。病院に行ったその日、ずっとなんか病院行ったその日みたいな感じでいられます。1ヶ月間、1ヶ月で私は病院に行くんですけど、なんかあの別に切りたいとか何でもなかったら、なんか下手したらこれ1ヶ月もうちょっと持つんじゃないかなってくらいサラサラを保てるよっていう、私のヘアケアでした。どうでしたか？ということで今日はこれで終わりたいと思います。次またあのいつかねお風呂上がりにちゃんとやってるところを撮りたいと思うんですけど、その頃にはきっともう緑とかピンクはいなくなっているでしょう。いや緑とかピンクもねすごいいいんだよ、すごいいいの。なんかね緑はちょっとねなんか海のちょっと海藻の感じがしたりしててすごいいいんですけど、
私はやっぱりそれ以上に白と黒とオレンジが良すぎちゃって、なんか毎日そっちを使いたいっていうのがあって、なんかまあそういうなんかね、こいつらも戦いだよね、どう自分が選ばれるかっていう、まあそういう感じでございました。ということで、良いなと思った人はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さんごきげんよう、バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございます。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。みんないつもありがとう。